はい、皆さんこんにちは。ワンダリングルビッシュです。This is a police。 続きをプレイしていきましょうというところで、前回ですね、フリーバーグ、自分の今いるこの街で黒人の人種差別問題が発覚して、黒人の警官は全て2日以内に解雇しなさいっていう上からの命令が来ていたはずなんですが、今出ている新聞の一面を見ると、ロジャース市長はフリーバーグに人種差別問題なし、このように発言した結果というかね、ニュースが報じられてますよね。ということはどうだろう、解雇しなくていいのかなっていう疑問を持ちながら、プレイの方を進めていきましょうということで、早速元気に出勤します。 Why would a man need a barn to store all the stuff you can't bring home? About 30 years ago, back when I was young and interested in farming, I carried all kinds of junk home. After a day in the field, I'd come home with buckets, shovels, dirty boots and 納屋なんて clothes, なかand なか今 instantly の時 transform 代、the living room. この But 首都圏 even に住ん back でる then, 人 it は、was something I 一 always 軒家 kept 持ちin で the も barn. 持てないですよね、納屋は。Stopped keeping my pills inside the house because every time I was about to take a triple, someone would knock on my bedroom door. Now they're knocking on my barn door. Well, fine. It's not every day that someone comes to visit your barn. ケンデリッIn all ク、the 副years署we 長だ。worked together, Kendrick never came to visit the house. We drank at bars, went fishing, went to the mountains. Even chased off some poachers one time. But he never came for dinner with the family. We never watched football over here. And now he's brought his friends to visit my barn. I always try to look結局、ケンunsurprised, デリッlike クit's an は、everyday thing to get visitors マat フィmy アと barn, のつながりをスキャンダル especially され guests て、with their 辞任own に追い込まれ personal て bodyguards. いたBut はずなん Kendrick ですis けど sharp ね。enough to see he's caught me with my pants on backwards. いつ辞 Sorry めるfor こthe とになったのか発 surprise, 表したっ Jack. て出てたんですけど、We 結saw 局you 自from 分のthe ところに barn. は、Figured we'd ケンデfind リックがいつ辞めるのかまだ知らされてない。you. I'm going in for a minute, fellas. These guys will wait outside. How long you been dating the lover boys? They're Sands people, Jack. Yeah. So now you're appearing in public with members of the mafia? Jack, I'm leaving tonight. More like fleeing. Jenny and I are taking the girls and making a run for it. Probably won't be seeing each other again. I've got new documents, a new name, a new life, everything new. The papers say you're still working your last week for the おお、department. あと1Gonna 週get out 間で辞めるんtoday. だったな。I won't be getting another chance. Don't know if you noticed, but the whole city is against me. You told your mafia friends about your plans. Jackie, if I don't fix everything with them in the next few hours, they're gonna kill me. And not just me, my family, my relatives, God, Jack, I don't know who else. They found out that I was planning to run, and they demanded that we close our contract today. Your contract, Frank? Really? Is that how you talk now? Maybe you should call in the 契約lawyers っとて何straighten のall this 契約なんでしout. ょうね。Now is not the time, Jack, please. I have a commitment to them until the end of the な year. るほど。I 警need to 察内部の decide 動きを知らせ tomorrow at るっていう police 契約なん headquarters. だな、I きっと。can't just give them back the money. That's not how the mafia works. If I can't find someone I can trust tonight, I'm dead. You know me, Jack. I wouldn't ask you if I wasn't afraid they'd cut my daughters to pieces before sunrise. He's the damn fool who puts his daughters in the crosshairs in the first place. Anyone in my place would have dressed him down good. But I didn't want to pile it on. Fate's already got this guy's soul in the grinder. さて、大きな岐路に立たされたな。ケンドリックとの関係をもう一度整理しておくと、ケンドリックは自分が勤める警察署の、副署長、つまり自分の部下
に当たるわけですよね。で、昔は仲が良かったものの、ケンデリックは最近マフィアとの、つながりをスキャンダルされて辞任に追い込まれていると。で、かつそのケンデリックはそれでも今年いっぱいはマフィアに警察の内部情報も、なんていうのかな、伝えるっていう契約を、さらにしていて、それを破棄するんだったら後任を見つけなければいけないということで自分のところにやってきたわけですよね。なんかこれケンドリックに協力したらどうなんだろう。自分も破滅に追い込まれるだけなんじゃないかという気がするな。これは協力しないだろう、普通に考えれば。I'm not going to lecture you, Frank. I don't think I have anything to say that you don't already know. I'm sorry for your family. I wish them all the best of luck. あさっぱらからディープな話でしたね。これから出勤するなんてとても耐えられそうな気がしない。で、ガードナーは今日欠勤した？ガードナー貴様。疲れすぎてフラフラ。今日は帰ってもいいですか？帰ってくれ。大丈夫だぞ。魚に餌をやする、やす、与えるのを忘れてしまった。休暇を取ってもいいですか？別にいいけどね。今日は、つまり2人欠勤状態でやらなければいけないわけだな。ブライスに関してはもうクビにしたいぐらいだけどな。ちょっとブライスを法的に問題ない形で解雇するための作戦をそろそろ練っていくか。しかも今回ブライスとロイっていう2人の怠け者コンビだからな。さあ、ではシエのリクエストを見ていきましょう。警察と市の関係がどうであれ、警察は市のサポートなしでは機能しない。職員がより良い環境で働けるよう状況に応じたリクエストを市長宛てに送ろうということですね。では庶務に行って、市長者リクエストに対する市の反応は彼らがこちらの仕事ぶりにどれだけ満足しているかによって決まる。リクエストは5日に1回送ることができ、市長者の愚かな役人たちによってリクエストが即却下されることもあれば、一部だけ受け入れられることもあると。なるほど。まずは、そしたら、警官をもうちょっと欲しいので、警官をもらいましょう。警官枠行った方がいいかな。で、あとは、警察署に行って、今いる、ブライス。シフト B のブライスだな、まずは。全くの役立たずのブライス。リクルーターは今雇えないので、あとは予備人、これか。これもな、結局でも市長は人種差別問題なし、そう言ってましたからね。じゃあまずはシフト A に入っているロイ、貴様からだ。合法的に解雇しましょう。しまった。合法的に解雇しようと思ってたのに、非合法の方はどうかなと思って見たかっただけなんですけどね。非合法の方を選んでしまったことになった。ロイをこれは非合法にリストラする形になってしまいましたね。マジか、ロイ。俺を恨まないでくれ。マジか、今の操作ミス痛すぎるな。
で、いつものエディーズバーガー、またが、ここはよくよく問題があるな。ションベン臭いホームレスの男が毎朝カフェで寝ている。その男は店から出ることを拒否し、近づいてくる人に怒鳴って皆を怖がらせている。これはちょっとやりすぎだな。ロイ、最後の仕事だ。ブライスとのダメダメコンビで頑張ってくれ。これくらいさばいてくれよ。ホームレスを処理するぐらい。で、今度はデオニソス酒店で、窓の外を眺めているとソッキングを頭にかぶって武装した男は近所の酒屋に入っていくのを目撃者が見かけた。武装してるんでしょ。もうスワットだ。投入せざるを得ないだろう、こんなの。さらにスタブル、あとバーチェ・ジュニア、この2人。いやー、4人枠か。ここは確実に事件を処理してほしいから4人送り込みましょう。ただ酒店にどうだ、そんな強盗入るかな。で、視聴者から給料の話が来てますね。1200ドル給料が入りましたと。で、喧嘩騒ぎ、住宅街で起きているのは、エルビス・プレスリーの格好をした男2人が歩道で取っ組み合いをしているのを目撃した。すごい格好して戦ってるんだな。と、ホットドッグの販売員から通報があった。彼らはスペイン語で罵り合い、マイクスタンドで殴り合っているらしい。によくないな、ストロングを出そう。もう警官が1人しかいなくなるんで2人出せないね。期限は明日だ。いや、視聴者だってさ、なんだっけ、ロジャース市長はフリーバーグに人権問題なしって言ってましたよね。どうしようかな。これは無視だな。お、ブライス・ロイのダメダメコンビはやはり犯人に逃げられたか。そうは思っていたが、で、デオニソス酒店ですね。店には出口が2つあり、数人の客はすでにそこから逃げた。裏口のドアから入るのがいいでしょう、それはもちろん。で、強盗が警官の姿に気づいてレジ係を人質に取った。おお、気づかれたか。男は銃を人質の頭に突きつけ、下がれ、下がらないとこいつの頭を吹き飛ばすぞと叫んだ。人質は理解不能な言語で何かを叫んでいる。なるほど。ここはアブドルっていうのは何者なんでしょう。この強盗犯の犯人でしょうね、きっと。落ち着かせましょう。んで、強盗は明らかに緊張していた。撃たないでくれ、頼む、金が欲しいだけなんだ。少しもらったら誰も傷つけずに去るからと叫んだ。ほう、いやー、人質さえ解放すればここから逃がしてやる。まあこう言っておくのがまずはいいでしょう。お、捕まえたね。 OKOK。 で、市内の強盗ね、パオリアンという女性が中国製のアンティークネックレスを質屋に持っていく途中で強盗にあった。ほう、これはじゃあ主任刑事にビズリーを。さらにその部下としてモーザを出しましょう。で、視聴者から電話だ。忙しいな。今日は猛暑で大勢の市民が海に繰り出している。先週はフリーバーグの海岸で4人が溺死してしまい、報道機関が怒りを広めている。おう、監視を強化するため警官を配備してほしい。マジで？いや、そんなのさ、警官出すかな。まあロイを送りましょう、ロイを。で、アーネスト・フィジュラルト田園地帯でジャック、ゴールデンビースト狩猟コンテストの開催者が突然今年からコンテストのルールを変更すると言ってきた。個人ではなくチームで対戦することになるそうだ。射撃スキルの高い警官を2名ほど貸してくれないか。どうしても勝ちたいんでね。マジか。いや、ビンダールはいいよ、期待してる警官なんで。問題はこの問題児警官ブライス。
こいつも送るしかない、2名となると。そして警官が誰もいなくなった。こうなってくるともう完全に自分が出勤するしかない、出動するしかない状態ですね。さあ早く戻ってこい。現代美術館で器物破損の問題が、事案が起きているんだ。やっと送り込めるな。現代美術館にギャラリーで開かれていたセックスオペレーションと題した個展にスキーマスクをつけた若者のギャング集団が押し入り、こんなキスクソみたいな出し物はこの街には不要だと叫びながら展示品を破壊し始めた。マジか、全然行きたいぞ俺は、セックスオペレーションに。おお、セックスオペレーションを破壊するやつは許さん。これは最優秀のストバル、さらにサマディを派遣しましょう。セックスオペレーションを破壊するやつらを断固許さんということで逮捕に向かわせます。で、強盗の方の捜査も始まりましたというところですね。手がかり、被害者、私たち夫婦はお金に困っていました。それで何世紀も前から一家で受け継がれてきたこのアンティークネックレスを質に入れることにしたのです。ほう。質屋に向かって歩いていると突然何者かが私のバッグを持って逃げたんです。あまりにも突然のことで先ベイコー絵を上げることもできませんでしたという、この被害者女性の証言が、まあ、入ってますね。で、フィッシュマン、目撃者、犯人はバイクに乗っていた、走りながらバッグを奪いそのまま逃走したんだ。アートを落としたけど男か女か見分けることさえできなかった。なんかこれはなんだろう、バイク強盗って結構ありますよね。なんか最近だとバンコクとかでもスマートフォンを手に持って操作しながらね、歩いてたりすると後ろからバイクがやってきてそれをバッと奪って逃走するとかっていう事件が結構あるっていうのをね、なんかで見た記憶がありますけど、そういう類のものでしょう。で、目撃者その2、オリバレス、男の顔はよく見えなかったけどジャケットを着ていた。よく通りでたむろしている人相の悪いバイカーたちが着ているようなジャケットよ。これだけじゃな。で、キャシー・フィリップス、この辺りのバイカーじゃない、ハゲ頭でもなくヒゲもなかった、外見はアジア系みたいだったわ、きっと日系の中国系ね。ほう、自作自演ってことはないんだろうか、中国人同士の。で、トーマス・パターソン、手に武器は持っていなかった、バッグを奪って逃げていったということですね。ちゃんと肩からかけてますね。で、アネスト・フィッツランドで、フィッシュラルドで行われていた射撃大会、やったぞ、優勝した、あのアーネストって人は射撃の天才です、僕たちにもいろいろとコツを伝授してくれました、勝利を祝って今度帰りに連れて行ってくれるそうなので、その日は仕事を休みます。いいですよね、もちろん。しかもプライスが5から60に熟練度が超アップしてる。マジか、ロイには申し訳ないことをしたな。なんとかね、ロイには復帰してもらいたいけど。非合法に解雇することにしてしまいましたからね。まずは器物破損の方ですね。よし、犯人を捕まえたか。しかも警官が、ああ、負傷はしたのね。これはセックスオペレーションの話ですね。で、強盗の方はというと、新しい写真を3枚入手。おお、捜査を開始しよう。順番で言うと、やってきて、接近してきて、奪って逃げた。こういうことだよね。で、容疑者はクワインリン、中国からの移民で最近大学を退学になったと。ほう。で、容疑者、ロケーション、刑事たちは容疑者の居場所を突き止めた。ロケーションは候補が複数上がることもある。で、チャイナタウンで、このクワインリンを逮捕するわけだな。逮捕に踏み切るには刑事が2人の警官と共に容疑者のもとに向かい取り押さえること、主任刑事が出勤できない状態にある場合は戻ってきてから逮捕することになるが、逃走犯はそう長くは待ってくれないと。おー、そういうことですね。
で逮捕に関しては犯罪者は皆が同じような反応を見せるわけではない、気の小さい泥棒は警察が現れた時点ですぐに降伏するだろう、だが残忍な殺人犯の場合どうせ捕まるならできるだけ多くの被害者を出してやろうと思うかもしれない、危険度の高い犯罪者の場合は安全を確保するため経験値の高い警官を送り込み必要であればスワットチームを出そうということですね。じゃあここはストロングとバーチ、この2人を送り込みましょう。で今度はアティカスタワーでも犯罪行為か、警備員がタバコを吸いに外に出ると若者が壁に卑猥な言葉を落書きしているのを目撃した、追いかけたら木に登りやがった、マジか、バーチェジュニアしかいないんでバーチェジュニアに任せるしかないんだ、頼んだぞ。であと捜査で言うと今起きている事件は殺人事件の方だよな、ここにアームストロングをさらに追加しましょうか。でギャングは特になく解決済みのものも今のところはないと、よし。でストバルとサマディがセックスオペレーション展示会から戻ってきたな、いやー今回もいや今日もと言った方がいいか、忙しかったな。で犯人を捕まえましたね、強盗犯です、容疑者全員の逮捕を成功したと。アティカスタワーに派遣していたバーチジュニア犯人に逃げられたか。では今日の勤務終了しましょう。で激務、明日は忙しくなりそうだ、そしてその後もしばらくは忙しい日々が続きそうだ、犯罪は休むということを知らない、いやー激務だな。明日激務なのにちょっと心配だな。はい、というところで、5日目終了しましたので、次回はね、6日目に入っていきたいと思います。というわけで今回はこれで終わりにしたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況とあとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。